この列車は11時41分発、普通列車米原行きです。各駅に停車いたします。あと1分ほどで発車いたします。
軽いです。出口は右側です。どうか手を離してお待ちください。
次は柏原です。
前原駅到着の回送列車となります。引き続きのご乗車はいただけますのでご注意ください。今日も JR 東海をご利用くださいましてありがとうございました。Public Salamat, 相原、Train Changer Follow、新幹線、琵琶湖ライン、北陸ライン、大武鉄道ライン。The doors on the right side will open.